こちらはハノイにある日本で働くことを目指す人たちの学校です。ラジオ体操、びっくり。全校生徒は1200人以上。日本の生活を一から学んでいます。いやもうこれだけで泣けちゃうすごいね確かに嬉しいよ。授業は1日8時間、うん、学生たちは全員寮で生活しています。寮生活、うん、日本語だけではなくて介護や建設、農業などそれぞれの専門分野に分かれて学んでいます。母に家を買ってあげたいです。それで日本へ行きたいです。妹と弟は勉強しています。お金が必要です。はい、どうぞ。失礼します。皆さんこんにちは。私はの申します。今そろそろ食事の時間です。グエン・ティ・タイン・フォンさん、22歳です。この夏から岡山県の介護老人保健施設で働くことが決まっています。足の時間にしっかり注意ますね。注意していますか？注意していますか？はい。日本語もなかなか上手じゃありません。今頑張っています。はい。一生懸命います。いいですか、お邪魔して。フォンさんが寮に案内してくれました。8人の相部屋です。フォンさんはどこですか？こちら。あの下、はい。日本で介護を学んでベトナムに帰った後その経験を生かしたいと考えています。ベトナムではまだ老人ホームが少ないですが、お年寄りがだんだん増えていくので日本で経験を積みたいです。そんなフォンさんが毎週欠かさずやっていることがあります。インターネットを使ったテレビ電話です。先生元気ですか？玉井さん元気ですか？玉井さん元気です。はい、今日はお願いします。つながっているのはフォンさんが働く日本の施設です。すごい。フォンさん、岡山県の介護老人保健施設の職員石原明夫さんと利用者の藤本玉江さん。フォンさんの不安を解消しようと来ることが決まった半年以上前からやっています。すごいいい取り組み。音楽は好きですか？はい、はい、好きです。藤本さんは太鼓をね叩きましたよ、みんなの前でね、うん、自分の子孫が来るようで可愛いです。フォンさんはここで働くことになる初めての外国人です。うーん、あ、そうなんだ、一人目か。フォンさんがこちらに来て不安にならないようにすぐに相談に乗れる、うん、乗れる存在になりたいな。それが一番心配だった一人目だから。おはようございます。さあ、ベトナムではフォンさんが友達と買い物に出かけるということで私もついていきました。レストランでベトナムの春巻きをテイクアウト。イリハラさんとタマエさんと紹介したいです。
なるほど、テレビ電話で2人にベトナムの料理を紹介しようということだったんですね。ハハル巻きの皮は米で作ります。いちが日本へ行ってから製品私作ってあげます。優しい。ポンちゃんがもうなんか私も孫見てるみたいな感じになっちゃう。さあ2人との距離がまた一歩縮まったようでした。私もうすぐ日本へ行きます。いい介護士になりたいです。日本へ行ってからもっと頑張ります。皆さんお願いします。お願いします。はい、今ベトナムで流行っているコーヒーがあるんだということで、うん、私も挑戦してきました。まずこちらがエッグコーヒー。エッグコーヒー。卵の黄身を砂糖などとよくかき混ぜたものにコーヒーが注がれてるんです。さあお味の方 は甘い。ここだけを食べると卵の味がほんのりします。ヨーグルトコーヒー。ヨーグルトコーヒー。さあ続いてはヨーグルトにコーヒーが注がれたという一杯です。美味しそう。美味しそうでしょ、あでもヨーグルトがすごく酸味があって、コーヒーの苦味と合ってこれ美味しいですよ。